どうも、ちょこちょこクラブです。ちょこちょこです。以前ですね、このオールナイトニッポンがもう結果見えちゃってるんだけどオールナイトニッポン有楽町というね、オールナイトニッポンを単発で一発できたりとか、翌年のこの大会の MC ができるという、特典がある大会にですね、残り15組まで入ってて、そこから YouTube の投票ですみたいなことは告知する動画を、ね、結構出させてもらってて、でそれに向けて1回ね、ライブ配信の練習、怒られるかギリギリのサムネイルのやつをやりまして、じゃ結果優勝しちゃったそれはニヤニヤしちゃったな、ずっとやりましたね。優勝してしまいました。やりました。で、なんかその時にそうだよ、なんか口滑らして、なんか言ってたよね、記憶にないんですけど。なんでないの。なんか優勝したらコンビの YouTube チャンネルを作るって言っちゃったらしい。言っちゃったからもう、あれ違う、ディープフェイクとかじゃない。いや違う違う、もう既成事実作ってますから、もう やりましょう。芸能人のポルノとかですか。いや違います違います。大丈夫ですか大丈夫ですかじゃないです。何らかの形で、これ撮ってるのは、その結果発表の放送があるよりだいぶ前なんですよ、実は、なのでちょっと僕らの中でもうその時点で YouTube チャンネルを作ってるかはちょっと分かんないんですけど、その経緯ですね、概要欄にもう YouTube チャンネルできてればもう書いてると思うし、それがまだだったらこれからもよろしくお願いしますって、中間報告になるんですけど、まあ、じゃあ作りますよという。そうですね、で、まあ、やるとしても多分動画で企画をポンポンやるとかっていうよりかはこういうただトークするだけのことをずっとやるかなという感じです。ただ皆さんに超応援していただいて、やったね。そう、予選は2位通過ですからね。そうですね、1位ランジャタイさんで2位が僕らっていう、再生数多分すごい回していただいたんだと思いますので、ありがとうございます。一応ね、ご報告はさせていただきたいなと思います。でその結果 ね、まあ、多分今もう放送終わってるから言うけど、ランジャタイさんがボケでトップバッター選んでくれたおかげで本当に鳥で全部の様子見れるっていう、すごい好感度上がった。僕大好きいい人、昔から好きだったけど、好きランジャタイさんのかっこよかったっすね。チャンネルとかもまだの人いたら登録してください、登録してください。といった、まあ、手短な動画になりますけど、今後の動きを見ていただければと思います。ありがとうございます。優勝しました。このチャンネルに出てることに関しては当たり前じゃねえからな。出た。ずっとあるから。好きだな、あんたそれ。ありがとうございます。